そのパプリカまだ取らないでください。こんにちは、農業屋です。今日はサラダに人気のパプリカを紹介したいと思います。こちらです。赤パプリカはベータカロテン、カプサイシンが含まれていて、糖度が高くてとても甘く、黄パプリカはルテインが含まれていてフルーティーな香りがします。種まきはだいたい2月の上旬から4月の上旬頃、収穫は8月下旬から11月の上旬頃ですが、パプリカを収穫するときに注意することがあって、焦って早く収穫しすぎてはいけません。お客様からパプリカが黄色くならない、赤くならないという相談をいただくのですが、実は最初から色がついているわけではありません。ピーマンと同じ緑色がどんどん変色してスーパーで見られるような鮮やかなパプリカになっていきます。決して病気や腐っているわけではないので、焦らず気長に収穫を待ちましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、いいねお願いします。